なんと武田塾模試が始まったということで。そうですね、大体共通テストで使える科目はほとんどあるんです。実際俺ですね、解いてもらったんですよね。はい、解きました。どうでした、実際解いてみて。やっぱ模試って順位とか偏差値ばっかりなんで、はいはいはい、そうですね、そこはあんま意味ないぞみたいな。模試とはどういうふうに使えばいいんですか。できないところ発見できれば何すればいいか教えられますからね、うん、そうですね、ちゃんと間違えてきてほしい。話題始まりました、もちちチャンネルです。今回はですね、再び三度うちのレギュラーそうですね、レギュラーの中森先生においでいただきました。はい、おはようございます。もう これをこれだけ見に来る人もいますかそんなピンポイントのマニアがいるんですねです、はい、いや今ですね、やっぱり世間はですね、はい、特に受験生は申しが受けられない、申しが受けられないって言ってるんですけど、はい、なんと武田塾模試が始まったということで。そうですね、はい、これは外の人たちはあまり知ってないという。まあそうですね、塾生のみ受けられるようになってますんで、はい、はい、ということで一体どういうものなのかをちょっとですね、はい、聞いていきたいと思いますが、はい、まず俺別に武田塾で作っているわけではないです。武田塾模試の名前なるほど、うん、まあ、作っていただいて、はい、武田塾模試の名前でやってもらってるんですけれども、基本的には、まあ、いわゆるマーク模試、はい、共通テスト想定の、ね、まあ、模試ですよと。で今はその自宅でも受けられるし校舎でも受けられるみたいな形で、うん、まあ、各校舎でやってもらってるような感じですね。なるほど、はい、受けられるのは武田塾生ってことですね。そうですね、武田塾生とあと名付け武田っていうのは夏期講習の生徒のみっていう感じですね。確かにここね、武田塾模試って入ってますからねそうですね、字が、はい、これ今後はじゃあ広げていく感じですか。いやー、まあすごい需要があれば考えますけど、基本的には今はやっぱり内部生向けで、っていうのはその模試の目的自体がその内部の生徒の進捗管理のために導入したっていうのがあって、模試がやっぱりその今まで武田塾でやってなかったんで、受けて結果持ってこないとか、受けっぱなしみたいなケースもやっぱりあったんで、それをこうどう武田塾の今後の指導に役立てていくかっていうのを使うために、ちょっと塾生じゃないと効果が発揮できないんで、なるほど、勉強の状況わからないんでってことですね、はい、じゃあ受けたい方は夏だけ武田とかですね、はい、入っていただいたりとかでやっていただければとは思うんですけど、うん、現在とこ教科は一応もう大体共通テストで使える科目はほとんどあるんですけど、やっぱりその日本史 A とか、はい、はい、そういうのはなくて、メジャーなその普通に使う科目はあるって感じですね、うん、はい、なるほど。あ、じゃあほとんど揃ってるってことか。そうです、5教科7科目とか8科目で受けられるんです、はい、倫理とか、はい、すごいですね、原子とか、はい、理科基礎とかも全部、はい、すごいですねそれ、はい、実際俺ですね解いてもらったんですよね。はい、解きました、はい、どうでした実際解いてみて。ました、まあ苦戦する人はいるだろうなっていう感じですね、はい、共通テスト、まあ、思考問題準拠で、そうですね、思考問題をちょっとそれよりは難しくした感じですかね、はい、っていう印象だと思います、はい、これから私もね解いていろいろ感想を言って、はい、さらに模試の質がこう上がってって、そうですね、どんどん要望出していって、ね、そして本になるんですか本もね、共通テスト対策のやつとかね、出せたら面白いですけどね、はい、そうだったんですね、教科いっぱいあるんですね、はい、英国数とかじゃないんですね、全部、はい、あります。いや、これがなんか全国展開したらすごくないですか。そうですね、うちの模試の使い方っていうのもこう浸透させていきたいっていうのもあるんで、はい、ちょっとみんなやっぱ模試って順位とか偏差値ばっかりなんで、はいはいはい、そうですね、そこはあんま意味ないぞみたいな、そこにとらわれてる人が多いですよね、はい、じゃあ中森流模試とはどういうふうに使えばいいんですか。今の自分がどれだけできるかを測るものであって、はい、なんか今合格点取れないのは正直何の関係もないかなみたいなものなんですよね。だから偏差値いくつとかってぶっちゃけ勘で当たってるのもあるから、そうですね、あんま参考にならないんじゃないですか、ね、受けてる人もね分からないですしね、はい、そして問題も志望校の問題とは違ったりするわけですから ね、で大体特にこの時期の模試とかは模試よりも本人の実力低いケースが多いじゃないですか、はいはい、そうだね、取れるわけないじゃんって話なのに、なぜかみんな偏差値見るじゃないですか。そうそう、それ低いだろうって解けないんだからっていう話で、そうです、そうです、そこをすごいねみんな気にしますよね、はい、なんであんなに気にするんでしょうね。やっぱでも数字って強いですよね、なんか印象が、はいはい、どっちかというとなんか解いた問題の丸バツついてるところのあっちの方がなんかここが解けてて解けてないみたいな方が大事だったりしますよね。そうですよね、苦手を見つけるっていうのがやっぱり模試のいいとこだと思うんですよね、はい、あ、ここの単元が弱いんだとかここが弱いんだ
こういうミスしちゃうんだっていうのを知るのが模試のいいところなのに、うんはい、そこをなかったことにしようとする人多いですよね。なんかだからせっかく受けて結果めっちゃ詳しく書いてあるのに偏差値しか見ないから、その高い金払ってそこだけしかちょっと見てないともったいないよなって。本当そうだと思いますね、はい、なんでそんなに自分を偽る人もすごい多いですもんね。特に今回な自宅受験が好きで全教科満点がいっぱい出るんじゃないかって話ですよね。もう偏差値の信憑性が、はい、そうですね絶対もうちょっと5分延長しちゃおうとか、はい、いやでもそれやっちゃった人次から模試受けられないですよね。そうですよ、そういう本当の自分がバレるからってなって、はいはいはい、そういうの嫌がる人多いですもんね、はい、だからなんか学習相談に来るときに良、はい、かった時の模試だけ持ってくる人とか、はい、本当に後日受験していい点取っていい気分になるとか、はい、何のための模試なのっていう、そうですね、もうどうしてそんな風に使うの。それをやればやるほど入試の結果の可能性が下がるだけなんでっていう合格感も、ね、本当にそうですよ、はい、なんでそんなことしちゃうかな。自分のダメなところを見つけるための模試なのに、ね、はい、ダメなところを隠しちゃうっていう、それじゃダメなんですよ。模試じゃなくて擬態になっちゃうんです擬態確かにやっぱりきちんとどこができないのかっていうのを知るのが重要ですもんね、はい、そうですね。まあ、特に僕らはね、できないところ発見できれば何すればいいか教えられますから ね、うん、ねちゃんと間違えてきてほしいんですよね、むしろ、うん、その通りですよね。たまたま当たってこないでほしいっていう、はいはい、それは重要ですよね。盛大にやられてきてほしい、むしろって。できんならできるでいいんだけど、うん、できないならできない結果を出してきてほしいって感じです。そうですね、はい、で、最近はやっぱりこのもし受けに行けないって言って、はい、へこんでる人たち多いと思うんですけど、まずなんでやっぱりもしって受けに行きたいんですかね。やっぱ本番に弱い子がいるっていうのはあるんじゃないですかね、うん、現役生はいるじゃないですか、本番当日パニックになる子。そうですね、多いですね、はい、だからやっぱそういうのを味わっておきたいと、ね、模試でどういう風になるのか知らない人たちにこう囲まれる状況っていうのを味わっておきたいっていう点で、まあ、模試を利用したいって人は多いですよね。学力だけじゃなくて、うんうん、本番の時間の使い方とかでも、はいはい、時計持ってくの忘れてみたいな、はいはい、やらかしする子もいるじゃないですか、はい、結構、はい、そうですね、そういうた疑似体験というかできるっていうのでやっぱ模試はあるんですよね、はい、そしてじゃあ今この状況になっている人たちに何かアドバイス的なものありますか。こうしろとかこう気をつけると、まあ、やっぱそのさっき言った話ですけど、もうね失敗してこいと、はい、模試なんだからと、うんうんうん、いくらでも失敗していいから、その成績上げるために使えって感じですね。今結果を出すために使うんじゃなくて、本番の結果を出すためにどう模試を使ったらいいのかって考えた方がいいっていう、うん、なるほどことかなと思いますね。あとは、はい、自宅受験での注意点みたいなのありますか。もうさっき1個出ましたけど、まあ、もう答え見んなって話ですけど答え調べたりとか時間延ばしたりとか不正行為はやっちゃダメだよっていう話もあるし、あとは極力やっぱその緊張感を持ってやった方がいいっていうことで、例えば誰かと時間一緒に測ってやるとかっていうやり方の方がいいかなっていう、はい、ああなるほど、はい、確かに同じ状況の仲間というか、はい、ライバルみたいなのがいるといいですよね。ですね、はい、でやっぱり模試の設定された時間通りやった方がいいですか。9時絶対、まあ、極力それに合わせた方がいいと思いますね。なんか朝早くだとやっぱ集中力が落ちるみたいなこととかもあるかなと思う、はい、なるほど、はい、僕もこれからトフルの自宅受験というのを初めて受けるんですけど、はい、どんな気持ちになるんだろうと、やる気なくなっちゃうのかとか、はい、模試とか最初に開いて全然解けないとなんか途中で解くのやめそうですもんね。そうですよね、そうです家だったらいやもうやりたくないっつってもう無理っつって、いやトフルだとコンピューターの画面でもどんどん進んでっちゃうんで、なるほど、あれなんですけど、あとはあそうかカメラついてるんでちゃんとカンニングとかさせないようにとか、なるほど、すごいですよ、はい、メモも消せなきゃいけないんで、はい、トフルのやつってホワイトボードとかで書かないといけないんです。へえ、それでちゃんと消しそのメモしたやつ全部消したっていう風にしないといけないっていう、なるほど、いやいろいろなんか変革の時期になってますねその辺も、うん、はい、どうだったんですか模試自体、中森先生自体を受けてた時。まあ、僕らの時はまあ少し当然こういう状況じゃなかったって普通に言ってましたけど、はい、僕は結構間違えることはそんなに恐れてなかったというか、なるほど、まあ、やらかしたらやらかしたらいいかぐらい、点数良ければ嬉しいけどみたいな、別にだって結果悪くたってその後あげりゃいいでしょみたいな、おなるほど、別に死ぬわけでもないしみたいなここで本番の点数に影響するならそれは意識するけどっていう、別にもう当たって砕けろ的な、僕は多分自分の中では本番強い方だと思ってるんですけど、おいおい、そういうなんか間違えたら間違えたらシャーネーやメンタルがあったから、うん、捨て物が捨てられ
られるっていうメンタルの方が基本模試とか本番は有利かなと思うんで、ん点数取りたくなっちゃうとなんかそこにこだわりすぎて逆に取れなくなるのがあったりする気がするんですよね。もう全然その当たって砕けろ的な感じで、まあ、本番はできるだろうってわけのわかんない自信がありましたうそうなりがちですよね。そうあと最初でも世界史が辛くて、はい、普通にってしてましたもん僕現役の時本番のセンターでやらかしたんですよ。だからその時にやっぱこのやらかした経験をしなかったせいで失敗したっていうこうあったんで、なるほど、模試とかの結果もやっぱそのできなかったことを喜んだ方がいいぐらいのテンションで、それを浪人時代とかその後自分のその試験を受ける時はそういう風に考えてやってましたね。後でできればいいんだったら別に今失敗してもいいじゃんっていう感じの理由でいいですね。そういった心構えで、はい、受けに行くという感じですね、はいはい、ぜひですねこういった模試の受け方ですね、はい、参考にしていただき、また武田塾模試受けたい方はですね、はい、武田塾のドアを叩いてみてはいかがでしょうか。そうですね、はい、お願いします、はい、ということで今回中辺先生においでいただきました。ありがとうございました、はい、ありがとうございました。